皆さんこんにちは。合同会社ビューティーライフコンサルタント部の吉澤陸です。本日お話しするのは顧客分析、お客様の分析ですね。まずビジネスをするにあたって、ね、どういった市場規模が私がやっている自分がやっている業界でねあるのか、そして市場の伸びはどういったものなのか、そして消費者のお客様のニーズ動向というのはどうなっているのか、消費者の行動はどうなっているのか、こういったことを分析する必要があります。続きはセミナーでお話しさせていただきます。